ここに土砂が高く堆積してますね。渦高く堆積してますね。なるほど。これはいいスクショチャンスなんじゃないでしょうか。ここなかなかいい絵じゃないですか。これスクショ用のスクショ用のアングルを決めるためにゆっくりと動いております。これはいい絵なんではないですか。大きな太い倒木ですね。この辺はアスファルトがボロボロですね。この辺はアスファルトがうねうねとうねった状態になってますね。アスファルトの下を水がかなり流れていった感じなんでしょうか。そしてここがですね、南山木漏れ日の道となっていますね。南山の遊歩道の入り口になってるんですが、ここが前回ここのポイントは通らなかったんですが、先ほどのもう少し林道の登ったところから山の中に入っていって、この遊歩道と合流するポイントまで行ったんですけれども、この道がすごく荒れてまして、南山頂上 1.3 キロ。今回は行かないんですが、あまりにも荒れ方がひどいので、今回は入る気にはなれないんですが、いつか装備を整えて、荒れたところを切り開きながら、進めるような装備を整えたら、見てみるかもしれないです。というわけで林道に戻りまして、林道を進んでいきます。この辺はアスファルトが激しくうねっていて、車は無理なのかなっていう感じですね。もういつアスファルトが剥がれてしまってもおかしくないくらいにボロボロになってます。つまりアスファルトの下の土壌がかなり流出してしまっている状態なんでしょうね。だからアスファルトがこういう風にうねうねうねってしまってるんだと思います。林道の起点の標識ってあるのかな。民家が多くなってきて撮影しづらくなってきたら、そこで諦めて引き返そうと思います。それまでに林道の標識が見つけられるといいんですけど、なかったら諦めましょう。
この辺からゴルフ場の横の道を歩く感じになります。この辺はゴルフ場のフェンスが低いので、ボールが飛んできそうで怖いですよね。一応ヘルメットかぶっているので、頭は大丈夫ですけど、顔面は全く無防備ですからね。当たったら相当痛そう。
林道の標識は見当たりませんでしたけれども、そろそろ民家が多くなってきて撮影しづらいので折り返しました。ここからは今来た道をそのまま引き返して東南線の西の端っこのゲートのところまで戻りたいと思います。Oh.